ミスター・カーティス。って、何考えてんだよ。気をつけろよな。あれわざとだ、絶対。いってらっしゃい、クソ坊ちゃま。笑ってられんのも今のうちだ。僕たちは大きい船のチケットがあるから生き残るけど、お前はな、死ぬんだ。黙って子供たち、早く乗ってください。時間がないんだから。なあ、聞いたか、ミラノ州ロサンゼルスの専門家は何の心配もいらないと抜かしやがった。そいつらのアホ面が見てやりたいもんだ。マリブビーチだとかビバリーヒルズだとかが太平洋にゴクンと飲み込まれるときにな、電気自動車のプラグどこに差し込むんだっつうの。ねえ、ちょっとこれあんたの飛行機。うん、あんたパイロット？そうだけど。チャーターさせていくらでも出すから。とりあえずこれすげえ高いの。俺に見込みがあった時編集者がくれたんだ。カリフォルニア工科大学に確認したところ、過去36時間以内に南カリフォルニアで地震活動が一切観測されておらず、これはむしろ珍しい状況とのことです。私が俳優時代に演じてきた多くのヒーローたちとは違い、はい、今日の予定は全部キャンセル。ラクション、よく聞け。飛行機を借りた。荷造りしろ。5分でそっちに行くから。飛行機？何の話？土曜日だからいつも通りノアが2時からピアノで、リリーも空手教室に。やっぱ覚えてないんだね。カリフォルニアが大変なことになるんだ。子供の荷物をまとめろ。さっき戻ったばっかりよ。あなたどうかしちゃってるんじゃないの？知事がさっき。もう大丈夫だって。あいつは役者だから台本読んでるだけだ。落ち着けって言われた時が一番ヤバいんだよ。もっと落ち着いてからかけ直して。ママ、なんでパパは変なの？早く食べてある、カポネさん。断言しましょう、最悪の状況は終わった。Oh!
バード台がマグニチュード 10.9 って。カルテックは何て言ってる？パサデナはついさっき全滅したよ。カルテックもろとも。これはコーチェラバレーの現在の画像だが、この大きな峡谷は今朝までなかった。そして北へ650キロのポイントレイズでも同じことが。サンアンドレアス断層が動いてる。そう、サンフランシスコ湾岸の姉妹断層もな。太平洋プレート全体が不安定化してる。カリフォルニアだけじゃないんだ。世界中がめちゃめちゃになるらしい。イエローストーンで会った男が変な奴だったけど、今までのことを全部言い当ててた。そいつが言うには政府が船を作ってるらしい。宇宙船か何かよくわからないけど。船だって？そう、そこに行けば安全だ。その男が地図を持ってるんだ。ジャクソン、でも…ケイト、これだけは俺を信じてくれないけど、ね、もう…あれ見てくれ。